オーダースーツチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。こんにちは。FM802 金曜午後2時30分からオンエアしております M2 プラントフライデーフットボールスタジアム DJ 西川大輔です。よろしくお願いします。さあ、ここはですね、オーダースーツを作りたい、作ろうとしている方々からいただいたよくある質問に M2 プラントの方に答えていただくコーナーです。その名もオーダースーツのなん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 ありがとうございます。3回目ということでございまして、たくさん質問が、もうね、まあいいかそう。で、今回3回目なんですけども、はいはい、このいただいてる質問はね、僕もすごく知りたいことがたくさんあるんで、ちょっと長くなるんじゃないかなと思いますが、ジャケットとパンツをバラバラにした着方をしている人よく見ます、はい、挑戦したい、はい、でもコーディネートが難しい気がしてできません、はい、どうすればいいですか、はい、セパレートコーディネートっていうことですよね、うん、要は、うんうんうん、上と下が違う、バラバラですもんね。ちなみに僕今ジャケパンなんですが、はい、上と下が一緒のネイビーでございます、はい、全然いいですよね。これはだからインナーを白にしたりグレーにしたりとか、ね、インナーを僕ラフにしてよくイベントでもこれは着てるんですけども、はあ、これの上と下が違うということですね、はい、そういうことですね。今日みんな一緒ですもんね。同じですね。まずは定番から始めた方がいいと思います、うん、定番からね、はい、まあ、西川さんが着ておられるコーンのジャケットに、うん、はい、コーンのジャケットに、まあ、下グレーというのがもう一番鉄板、これぐらいの色ってなんですかね、はい、もうちょい横着てください。はい、上だけ俺見てください下だけじゃん。だいぶくっつけてくれますんで大丈夫です。ジャケットを金子マネージャーが着れば完成みたいな、そうですね、感じです、はい、もう一番、まあ、よく雑誌にも見かける色合わせですけど、いや、はい、スーツで上と下変えてる人はかなり上級者だなって僕は思うんですけど、金子さんはうまいですよね。それうまいかね、あれね、単純に自信ですよ、あれは。いや、言うたらあるルールが大体あるんですよ、うん、上が例えば、まあ、ネイビーやったらちょっと、うん、まあ、濃いめやとして、で僕みたいなライトカラーって濃淡がはっきりするでしょ、うん、その濃淡のメリハリさえつけておけば大体いけますよね。例えばグレーグレーにしても、うん、濃いグレー着て下これぐらいライトグレー着るだけでもそういうジャケットパンツ、ジャケパンスタイルみたいな感じになるんですけど、あとシーンは何やの、その仕事なの、ビジネスでもっていうことですかね。基本的にはビジネスはあれ、あの気付けんと行くとこによったら、あの、あ、それは嫌がるとこがあるんですよ。そうですね、ジャケスラをあるかもしれない、ね、まあレパートリーを増やしたいんで、うん、じゃあデートとかはっちり決めたい、まあ、プライベートやけども綺麗めに行きたい時には、じゃあさっき言ったコーングレーとかね、うん、でさっきの濃淡、濃淡、濃いグレーと薄いグレーで合わせるとか、うん、他なんかあります、おすすめ。素材感とかも大事だと思います。そういうオフで使われるとかだったら、うんうん、スーツのジャケットを使ってもいいと思うんですけど、コンブレだったらチノパン、綿のパンツ合わすとか、色だけじゃなくて、うん、そういう素材でも、素材感か、はい、ちょっとジーンズにジャケットだとちょっとワイルド感あるもんな、まあ、完全にそれはオフシーンですね、うんうんうん、ジーンズにジャケット、それでもいいと思いますし、うんうん、実際で、まあ、俺もそれ知りたいんやけど、はい、パンツでチェックでにした場合は大体上着っていうのは無地持っていくやんか。絶対無地ですよね。ほんで上着側へチェックにした場合は大体下は無地にするやんか。絶対そうっすね。今どっちが多いの？ジャケットチェックが多いですね。ああそうなんや。今年はチェックが流行ってるので、うんうん、ほら下は無地にすんねや。無地がいいですね、ガラガラになるとうるさなりますもんね、うん、見た感じがね。例えばな、上がこう俺見てる着たコンでチェックがな、はい、それがウィンドウチェックがイメージしてな。で下は何履くの？白、グレー、白、ベージュ、うん、じゃあ、うん、何でも合ってるやん、それやったら無地無地ってことは、うん、そういうことか、うん、生地感であったりとか、その無地感であったりとかっていうのを気にすると、うん、色はさほど、まあ、いろんなこと試しても合うと、うん、コンがすごく万能なので、やっぱり、ね、ジャケットは、うん、何にでも着回せるので。あと俺、自分でね M2 さんで作ってみて一番思ったのが、その中の生地、この中の生地で、裏地のところですか、裏地でこうなんか存在感が、僕これなんですけど、うんうん、こうやって遊ぶのはまた面白いなと、うんうん、それまたね、いいジャケパンらしい裏地ですよね。だからシンプルな中にもこれを僕ボタン開けてね歩いてて、これがピラッと裏地が見えたら、これはこれでまたね
ピラって見えへんのかやっぱこうやってこう西川さんだぞって言ってやるよろしいねペペペ言うてねさすがやね回転が早いやっぱちゃうっすね見習ってもらえ特に、はい、頑張ります、うん、ネクタイ、はあ、ネクタイ細いものとかいろいろありますけど、うん、どれを選べばいいかわからない困ってます助けてくださいといやネクタイはね、うん、だってこうね皆さん見ても三者三様うん、僕は超人みたいですね、うん、蝶ネクタイかっこいいありがとうございます荒研修ですネクタイってどうやって選ぶんですか、ねうん、バランスですよねいやこれだから基本中の基本で習うやつあるよねあの大体このラペルの幅と台剣か、うんはい、台剣のこの太いところを合わすっていうのが書いてあるんですけど俺はあんまり隠れたら分からへんのちゃうかなと思うんですけどうん、うん、基本的にはそれはあるんですよあの幅をね考えすぎなくてもいいっていうことですか、うん、僕はもう別にいいネクタイし始めるとこ聞いてあげちゃいます考えたら、うん、なんか最近特に思うのがだいぶファンキーなその装着の仕方をしてる人、うん、ネクタイこれにこれ合わせるんだみたいなのがおしゃれになってる人もいるわけじゃないですか、うん、それをでも西川さんに思わすって言うただけでそいつは勝ちですよね、うん、マッションがそういうことかそういうことそういうことバランスがいいんだうんということはそれが目に行くっていうことでファッション的には勝ちですよねうんそれを何も思えへんかったらファッション的には負けですよね、うん、だからさっき言った自信を持つみたいなもんですよねそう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 俺このスタイルで今日行くからみたいなんでネクタイ合わせる、はい、でも人のイメージって5分ずっと見てたら絶対慣れていくんでうん、うんうん、5分間以上経ってもずっと1時間ぐらいそのネクタイの合わせがおかしくてずっと見ててもそれ1時間おかしいなと思うやつおらへんのでだから自分が思う合わせをやって気に入ったらそれでいいやつですねじゃあもう自信を持ったジャケパンのコーディネート自信を持ったネクタイで合わせるうんそれがだから無難に無難に行くんじゃなくてこれちょっとこれチャレンジしてみようかなっていうのも大事ということですね大事だよチャレンジ大事一番いいのはその雑誌とかスナップとかあるじゃないですか、はいうん、ああいうのを見て勉強された方がいいと思うんですよだからこれね次の質問もそれに近いんですけど、はいはい、街中でねこの人のスーツがかっこいいと、うん、よく思うらしいんですこの人はああ敏感ですねこれなんで思うんだろう理由ってあるんですかと、うんあなんでかっこいいんやろっていう見え方が高級なスーツなのか、うん、そのさっき言ったネクタイのワンポイントなのかそれともそのシルエットなのかいろいろ理由はあると思うんですけど、うん、僕もいますよ、うん、だからさっき言ったようにパッとあおしゃれだなって思うスーツの着方、うん、ネクタイの仕方をしてる人とかやっぱオーダースーツっていうのは一個その魅力はあるわけですか、うん、あまああると思いますよそのあのですかね自分が思ってるこのイメージとかサイズが自分一応言えるじゃないですか、うんうんうん、出来上がってるものっていうのはもうそれ以上もう出来上がってるんですから、うん、あのこだわれないっていう部分があってそのこだわった部分があるんであればそれを探し歩かなあかんわけじゃないですかで太田の場合はそれを一応言えるっていうあの叶えれるっていうことがあるんで、うんうん、でこの人はかっこいいなこの人のスーツって思うポイントってあるんですかっていうあ僕でもねあの M2 さんでスーツを作るじゃないですか言われるんですよなんか分かんないですけどその自分のスタイルに合ったものをぴったりのものを作ってもらえるじゃないですか、うん、で足も長く見えたりとか、うん、ちょっとまあ スリムに見えたりスッと立ってる綺麗に見えたりとかもするように作ってくれるのでオーダースーツがそういうのは結構あるんじゃないかなと思うんですけどね、うんうんうん、それはどうなんでしょう、うん、それはでも人によって違うやろ一番大事なのはサイズ感だと思いますけどね、うんうんうん、サイズ感かっこよく見える理由としてはねそうですねまあ、普通のこういう西川さんみたいな無地着ててもやっぱりかっこよく見えたりする理由っていうのはやっぱサイズだと思いますあとその方の体型にそうですそうです体型に合ったサイズっていうのが一番の細身が流行ってるから細身がかっこいいわけでもなかったりしますねそうですねああなるほどそういうのは結構でかいと思いますよお前細身着てもあかんやろって人もいますなんかねそんな僕が言うのはね生意気かもしれないいやいやいやいろいろだって見るようになってきた中で、うん、確かに流行りをかけてるからいいってわけではないですね、うん、は絶対ありますよね俺でもトータルバランスだと思うよなワイシャツがそれに合ったスーツとかああそれも大事です、うんうんうん、今どっちかやったらそのなんていうかあのサイズ感っていうのはやっぱその、うん、こうお前息してんのかってこう、うん、パチンっていくようなサイズ感でも、はい、かっこいいって言われてる時代なんで、うんうん、それやっぱりその年代によってやっぱ変わってくると思いますけど ねただやっぱ好印象に思うのはワイシャツネクタイスーツがきっちりそのコーディネートできてる人がやっぱり、はい、好感持たれるんちゃうかなうん、うんうん、多分ね僕はそう思うけどね言うたらバランスと、うん、そうですよねバランスか、うん、だから袖丈とかサイズ感であんまりじっくり見えへんやろ
方は、ね、でもなんとなくこう遠目で見た時にそれって目に入るもんですもんね、うんうん、バランスとして、そう2、3になるな多分。一番最初はやっぱパッて見て、あこの人おしゃれやな、うんうん、袖どうやろう、足どうやろうってこう人間荒探していくやんか、うん、だからやっぱ一発目やっぱコーディネートやと思いますね、やっぱり。だからAスーツ着てサイズ感持ててもワイシャツが、この間もやったな実験で、ワイシャツがだらしなかったらダメやろうし、ネクタイが結び方おかしかったらあかんやろうし、そこら辺のバランスっていうのはやっぱトータル的にこうだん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 こう興味があったら、なっていくんじゃないですか。まあそういう中でもやっぱり一番外に出てくるのは自分の体型に合ったジャストフィットなスーツになるわけですから、そのジャストフィットなスーツで最後締めくくるっていうのはだいぶこうかっこいいなと思わせるポイントじゃないですか、うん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 、そうですね。だって僕本当にその、まあ、ネクタイもまあバランスよく、うん、でシャツもバランスよく着た上で、うん、あとは M2 スーツあれば大丈夫だぐらいの勢いでいます、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。だから、あの、まあ、今言えないですけど、いろんなその某、某某いろんな場所で、うん、もうあこれだったら大丈夫ですねって言われるし、結構ねだから30万ぐらいの貸し衣装、僕用に用意されてたのに結局 M2 スーツ持っていたらそっちになったりとかもする、すごいと思います、うんうんうん、ありがとうございます。ありがたいですね。でも高級既製服店ってすごいな、こう百貨店とかこう行ってもありますけど、うん、意外とだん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 高級のくせにサイズなくなってきますよね。なんかね、3つぐらいこういう後ろのハンガーみたいなところに3つか4つぐらいかけてて、36とか46って書いてあって、その中 でも値段だけが高いっていうね。だからいつもねこれが、ね、袖が結構足りなかったりするんですよ、うんうんうん、余震長ありますもんね。なんですかね、だから そこもちゃんと合わせてくれるのは、うん、僕としてはすごくありがたいなと思います ね、うん、はい、うん、ということでかっこいいなという質問もお答えしました。はい、はい、何々の何々何々さ、どうもよろしくお願いします。締めてみて、はい、大丈夫ですよ、普通に流していってくれ。オーダースーツ M2 プラント、フライデーフットボールスタジアム、毎週金曜日夕方2時35分ぐらいから僕西川大輔が FM802 で担当しております。で M2 プラントさんと一緒に、まあ、いろんなそのスーツとサッカーを交えて番組を届けてますので、皆さんぜひ聞いてください。よろしくお願いします。